好きなお話のチャンルない。これ誰だ。はい、もしもし。あ、お疲れ、お疲れ。何？あのさ、こっち結構暇でさ、やることなくて。なんか、そっちどう？なんかやる？俺ら。その、なんか対戦する？恐ろしく暇だから、サバゲやってみる、サバゲ。ああ、いいよ。じゃあ、警察 VS ギャングでサバゲするか。サバゲどこ？いや、知らんね、それ。じゃあ、お互いサバゲの位置は調べるってことで。はい、OK、OK、了解。はい、あ、なんかシンジがサバゲーしようぜって言ってるけど、コアクちゃんも来る？あ、サバゲーいいよ。あ、みんなで行こっか、サバゲー。オッケー。はいよ。やっと仕事が最後だ。うん、よかったな。ゴミの量半端な、これ。わらわら、チャリで行くか。ファームクイーン戦闘力高い。カバンすごい、なにこれ。うん、行くぞー。ここはいらないんだ。ちょ、ヤニが足んない。ああ。え、ウケンキさん、ヤニ足りてる？ん？俺、タバコ吸わないからね。いやいや、吸うでしょ。吸わないと目の前がぼやぼやしてきちゃうでしょ。ん？あ、ゲームの話？そうだよ、いやいや。リアルの話だとしてもさ、うん、なんでそんななんか当たり前のようにびっくりしないの？僕はタバコ吸ってたら。うん。なんで？え？なんでって。じゃあ、好きな銘柄は？知らない。うん、中にあのほら、なんか日赤長いじゃん、お茶取りに行くとき。でしょ。いや、でも言うて20秒とか25秒ぐらいだよ。そんなことないよ。いや、そんくらいだよ。ほんと？そんくらいタバコ吸えないでしょ、知らないけどね。うん、ハンマユージローみたいな灰じゃなかったら。確かにな、うん、けどみんな吸ってほしいと思ってんじゃない、吸っててほしいと思ってんじゃない。あ、僕に？うん、本当にそうかな。解釈不一致じゃない。いや、だからそのがむしろ解釈一致なんじゃない。難しいね。ねえ、フッサンは吸ってると思う？吸ってるとは言ってないもんね。そうだね。いや、まあそれは俺たちの感想だから、これ思うかいいとなんかどうかっていう。思うか。いや、でもな、吸ってないとしたらタバコには詳しすぎるんだよな。そうだよな、うん、吸ってそうだよな、なんとなく。いや、でも吸ってるとは明言してないからな。ああ、優しいな、アカリン。まあ、つまりアカリンとしてはまあわからないと。そう、わからない。なるほどな。で、アカリンとしては吸ってないと。アカリンは吸ってない。なるほどな、うん、吸ってないのか。お待たせ。こっちも5人揃ったぜ。やり方教えますね。たまったらかわいい。あの、オルト押して青色の面のやつ出して。すごいね。おい、しゃべんな、女の子殺す。すいません、すいません。こいつ警察やめさせろよ、もう。オルトしながら青い目を出して、ビューアリーナを押すと、多分武器を選ぶと思うんです。何がいい？拳銃か、やっぱ。あ、拳銃にもいろいろあるぞ。ウェスパーやめれる？拳銃、それ。いつもの。あれあれ、ウェスパーデカになっちゃった、また。すまんすまん。あ、拳銃にも種類あるね。すごい。な、これ拳銃、好きな拳銃にするか。うるせえな、誰だよ、ガシャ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 。ジジイ、てめえだろ、殺す。武器を選んだら、このチームを青か赤選んでください。おもろそう。いますか、10人いるんで。うん、始めます。おお、はい。よいしょ。ルナちゃんは埋まってるように見えてる。バグか、これ。大丈夫？バグで多分ニョキッて出てきます。今、浮いてる。浮いてますよ。浮いてんの？あ、これちゃんと始まる。シンジ、お前そのパーカー似合いすぎだろ、それ。あ、やばい。クソ似合ってんじゃん。ずっと撃っちゃう。あ、いいじゃん、いいじゃん。バグかも。うん。ああ、シンジ、お前を後ろにして俺戦うじゃん。いけ、あ、シンジ、タイムじゃん。あ、シンジの後ろつけ。死ぬぞ。いけ、いけ、シンジ。ずっと撃っちゃうんだよ、俺、これ。いけ、シンジ、お前を盾にする、俺らが。前出る前。敵のやつマップ映ってるぞ。あ、ほんと？どこ？え、映ってなくね？映ってないよ。あ、これなら撃たなくて済む。なぜや。どういう手の上げ方。いや、その手の上げ方俺できないんだけど、そもそも何それ、お前。あ、ごめんごめん、あ、ごめんごめん、見ながらザクッて。あ、治った。あ、いや、いや、あ、右でも俺もうこの状態からもう一生これ
この状態でしか行けない。しゃがみ解けないの。なんか、あ、いけた。に当たらないじゃない。この距離当たんねえだろ、弾どうせ。だからショットガン撃ってるやついない。オッケーオッケー、マイク。このマップで合ってなさすぎだろ、ショットガン。絶対弱えだろ。マジで走れない。あ、コウちゃんがやってる。こっちは銃撃てない。ダメだこっち。ちゃんマジで俺足引っ張ってる。ダメだこいつ、一人口、声でけえやつ。声がでかいだけのやつがいる。あ、右に乗ってる。右に流れてる。右、あれ止めない。ダメだ、あれやれないだ。おー、じゃあナイス、あがりナイス、打足だ。はい、もう一人いた。なんだ、右線、左も来てない。これ左やるか。左、さ、左潰そうぜ。左数だよ、潰そう。あ、ビビビビ了解。あ、じゃあ違う、こ前頭だ。大して来てねえわ。シンジお前すげえな、お前。あいつめ、あいつな、お前、はい、お前バカだろ、お前。お前 FPS やったことないんか、お前。やるなじゃねえだよ、お前。終わってた、立ち回る。シャリーグ使うんだよ、シンジさん。右あー、聞こえてる？どこ、右、いや、あれか。ちょっと待って、アクターもルナ、ルナさん、僕ルナさんに殺された。あー、そんな別に驚くべき実行じゃないだろ。強っ、これ。これだろ。ピンブーキ見つけたわ。え、お前それ、それ、お前それハンドガンじゃなくね？いや、これハンドガンであったよ、ハンドガン。あ、そうか。フロートハンドガンあるわ。これ最強や。それだったらもうハンドガンの意味ない。あ、これもだ、これ最強だ。おい、これ最強。真実強いぞ。おい、これ OP だ、これ。おい、けどこれ、俺たちこれ果たしてハンドガン戦である意味あんのか、この銃使ったら。うん、この銃最強だ。これ、ネネマルか。当たんねえな。当たんねえ。ああ、上に来てる。マジか。ああ、先取られたマジだ。強いな。ベレッタですか。ベレッタどう。あ、いいじゃん。ベレッタかっこいいな、音。ベレッタの音かっこいい。お、いい感じだ。プレイヤーエリミネイテッド。フォープレイヤーレフトオンザチームってなんだ。やった、なんか、あー、くそうめえ。もうヘッドショット。これ今デスマッチ、サバゲーのチームデスマッチ。おもろい、これ普通に、普通におもろい。おい、これ毎日練習した方がいいレベルだぞ、これ。これで。バカめ、俺は上だ、お前死ぬ。ナイス。お前ちょっと、お前ちょっとそれ卑怯だなとか思わないのか、信じ、その中。そんなことはない、ゲームでトントンだ。そうか。よいしょ。あれも動けない人いっぱいいるかもね、結構。ルナちゃんが一生起きれなかったら。なんか相撲とかもあるらしいですね、車の。相撲、あ、車相撲いいじゃん。いいじゃん、それやりたいな。あるらしいっすよ。あー、違うところで。え、面白そう。じゃあもう一回アサルトライフルやったらそれやろうぜ。いいな、僕もあっちの車乗りたいな。おい、もうそんな言うな、そういうこと。もう乗せんぞ、一緒。待ってー。おい、二度と乗せんぞ。5011ね、5011ね。あー、そうやって二人でイチャイチャして。もう遅いね、お前。もう乗んなよ、こっち。なんや、お前。そんな2番手みたいな扱いすんな、この車。まあ、そやな、しゃあないな、それは。しゃあなし。しゃあなし、これでいこうか。しゃあなし、これで。けど、これ押せんだよな、実際。アクセル踏んで。アクセル踏んでるよ。じゃあ、クラブに変えてこようかな、一回家。よって、多分なんかその方が早そう。じゃあ、アカリンってさ、V4 だとさ、その、どうなの、その、後輩ってことになるの。なんか活動歴で言ったら結構長いじゃん。うん、
そうだね。あんまよくわかんない感じ。もしかしたら難しい扱いになってると思う、うん、僕。ああ、そうなんだ。うん。どっちだろうってなってんだ。多分どっちだろうって僕もなってるし。うん。いや、僕は後輩の気持ちでいるけど。うん。どっちだろうってなっちゃってる人もいるかもしれない。なるほどな。僕はややこしくさせてしまってる。ややこしい存在になっちゃってんだ。ちょっとややこい人になっちゃってる。そっか、さっきもね、なんか V スポなのに車乗せてもらえなかったもんね。いや、それはね、うん、ルナさんとレンさんが2人でイチャイチャしてたから。そうだよな。逆に僕は気使ったまで。ああ、あれ大人だったからんだ。そうそうそう、そうかそうか。優しいな、あかりんは。空気読みのあかりん。ああ、空気読むよな。すっごい読むよ、僕。人と話してて気にすることとかある？これ心がけてるみたいな。いや、結構あるかも。例えば？例えば、人の話をちゃんと聞く。うんうんってね。あと、うん、いやから入らない。ああ、ね、そうね、否定から入らないの大事だね。うん、なるほどな。あかりん流のコミュニケーション術なんだ、それが。うん、そう、だから、はいが強くなってったんだと思う。あー、なるほど。何でもこう肯定的にじゃないけど、何でもまずしっかり聞いて受け止めるための、はい。まず受け止める、理解ったっていうより、受け止めますよの意思。はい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 、はい、はい。なんだよね。あー、なるほどな。あれ、分かってるわけじゃないんだ、あのはいは。そう、だからなんかよく聞いてないのに、うん、はいって言うなよとか言われるけど、そう、うん、そのはいじゃないんだよなって思ってた。あー、相槌なんだ、あくまで。あ、そうそう。理解言ったの範囲の時はもっと威勢いいかな。あー、理解言ったって何？知らないんだ。分かったって読むんじゃないの、あれって。そうだよ。そうだよね。あれ、分かったって、理解で分かったって読むの？多分漫画とかで書いてあるやつは、誰分かったって大体。それは聞いたことなかったな。どうだろう、これが間違ってるかも。いや、あえてそういう風に言うみたいな風潮ない？理解言ったって、うん、あ、俺初めて聞いたな。そういう、あ、そういうのがあるんだ、インターネットに。そう、ある。みんな理解言ったって言うから。はぁ、そうなんだ、うん、あ、これかな、車相撲を始める。一番乗りではあるよ、うん。え、なんでこれ誰もいないの？先に進んだやつら結構いたよね。え、はぶられた？え、嘘。え？あれ？はぶられてない？そんなことないよね。あ、来た来た来た。あ、いた！よかった、はぶられちゃったんかと思ったよ。まあ、これね、ニックネームって何？だってソロバトルで。あ、ソロバトルにするか。じゃあ俺、茶色入るわ。あ、オッケー。あー、なるほど。バラバラね。じゃあ俺、紫行くわ。多分まだ5人しか入れてないから、3人入れてないか。ニックネーム、名前なんかつけんのか、これ。やばい、あと15秒で始まっちゃう。はい、始めつけた。参加しない？みんな参加したかな？え、これできてんのかな？入れたかな、これ。多分できてる気がする。すでにチーム所属してるって言ってるから。名前が。できてんのか。スノミは逆に色選べてないんだよな。そこで選べないの？始まっちゃう。あ、始まる。あと1秒。あ、車詰まりが始まる。始まる。ん？真っ暗。あー、来た！ん？おー！まさかのステージ違うんだ。上がったりなかった？スノミさっきチェックポイント通過せよ。あ、こん中になきゃいけない？いや、多分違うでしょ。あ、じゃあこれ弾き出すんじゃない？これを。弾き出すんじゃない？このチェックポイント。中なの？こんな狭い中なの？こんな、だからこれが相撲なんでしょ。ああ、そういうことか。はいはい、なるほど、なるほど、なるほど。ああ、なるほどね。了解した、了解した。こういう、そういうことね。ちょっと明らかに人数足りてないけど、ちょっとあの、これ、あの、収納できちゃうよな、完全に。こういうことか。シートベルトしてね。シートベルトしてね。シートベルトしてないやついんの？そういうことか。やばい、シンジが来た。あぶね、あぶね。え、これ最強、後入り最強じゃね？これちょっとニトロないのか、これニトロ。おじゃ、俺がカーリングの要領で後入りで吹っ飛ばすか。いけるかな。死ねえ！あはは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 は
これ終わんのこれちょっとこれ終わんなくて、そうなんだこれ終わりなくないか確かにえこれあーやばいやばいなんでだよ始まる前にエントリーしてきゃ、うん、あ、全然終わったしよ、試合は大丈夫した場合は大丈夫なのかないや、なんかね死んだよ死んだから押してもらって死んだよ起きれた危険なゲームだなうん、結構危険なゲームだなお医者さんがいないからえあ、マジ死にしてんのえ、レンさんあ、ほんとだマジ死にしてるよほんとだあ、レンさんが優勝だえ、さすが違う今この二人勝手に落ちてて死んだケンキさん落としたら俺は落ちちゃった一緒にマルーンに落とされて俺マルーンも死んでた一緒にシートベルトよしオッケー、シートベルトオッケーおー、この車かっこいいこれいいな一旦ね、おい行けよお前ら早く帰れよ何ビビってんの今か今だなやばいやばいじゃあ危ない危ない待ってめっちゃ時間ついおおすげえ何やってダサクさん、ダサクさん入るってないギリギリに入ろうとしてミスってるやついたら時間制限あー間違えた違うこれで今だガラッまだ10秒ある、まあまあまあ一旦ここはねそこよしもあ、よし危ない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 よしよしよしまあまあいいんじゃないほらほら落ちろ落ちろ落ちろいやくさやばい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 うっさザザさん何してんすかそこでいや、なんかね、最初突入、あのスピードさ、つけてさ、バーンってぶつけたらと思ったらさ、うん、その下がりすぎて間に合わなかった。よし、せーので。はーい、いけるよ。あれ、ちょっと待って、あ、120だね。トントン120、はい。せーの、やーはい、あー、ちょっと安かったね、今日は。めっちゃ安かったね、取引額ちょっと、外れの日うん、だいぶ外れだね、たぶん8万ぐらいだね、1個ね8万5000円とかじゃない多分まあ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 今日ちょっとお薬しょっぱいねうん今日お薬でさ、お金稼ごうかなって思ってたからちょっと、どうしよう、計算が僕のスケジュールがなあリスあーなくなっちゃったよなまあけど今から大型犯罪でお金稼げるから、うん、とりあえず赤にもう警察に電話しときな今日今からこの後客船強盗をやりますって今いるメンバー警察今5人だから受注できないかももう受注しちゃってんだよな俺たちで多分、ね、さっきクラッシュしてたけどいるはず警察何人かエミさん、アリケンさん、シンジさん、スミレさん、ボドカさんあ、北署署長のボドカさんいるからボドカさんがいいのかないや、ボドカに電話しても多分意味ないんじゃないかな本当でも署長って書いてあるよいや、多分それはあの多分ベニさんに言うのがいいんじゃないかわかったうん転職したんか何を伝えればいいんだあまあ、あのブリーフ団でまあ4人で犯罪するという旨をでもさ、今6人、最大でも多分6人ぐらいしかいないからさこれ縛りなくてもいけんじゃないじゃあそのまま行っちゃってみるか、確かにうん一応犯罪する直前に一応もう一回で確認しとくか院状況オッケーオッケーそうしようそうしよううんで10人とかなってたらちょっと伝えようかオッケーオッケーこの行きましょうかよしで警察の人数を確認しつけてナゲットか警察が 1,2,3,4,5,6,7,8,9 結構いるなあ結構増えましたねうんモンドに電話するかとりあえずマックは結局定番のつくソースかマスタードがうまいのよモンド裸ボンベ増えてるわら増えたモンドお疲れ、はい、ブリーフなんだけど、うんうん、今から俺たち客船強盗をやるんだけどはいはいはい4人メンバー4人うん久しぶりに行くとおー、うん、6回じゃあうんオッケーオッケーちょっと女性が欲しいってことですよね。うん。了解です。伝えとく。ありがとう。ごめんね。はーい。はーい。
よし。よし。準備は整った？うん。とりあえず手加減もしてくれるように言っといたぜ。ナイス。はい、行け。よし、行くか。ねえ、ウユさんさ、最近、寝てる？あー、いや、ちょっとね、寝てないかもしれない。ちょっと、もうマジで脳溶けてる、最近。ね、やりすぎて。寝てなくてね。うん、でもやめられないよ、マジで。これは言ったら、教えてください。何て言った？手前の殲滅、わかりました。はい、手前の殲滅終わったら、手前にヘリ止めて、俺も、お金の回収、ちょっと手伝います。わかりました。とりあえず、あ、まだ多分開いてないよ。できたら教えてください。じゃあ、オッケー。じゃあ、俺だけ屋上行くから、みんなちょっとそこで待っててね。了解です。あー、そしたら、あれだな、ケンキさん、屋上から船の先頭の方を倒しちゃってください。はい。で、お金はもう4人でバッて取って、バッて逃げる感じでいいですよね。そこで。ケンキさんが前の4人からの4人とか倒してくれたら、俺中入って、はいはい、先頭側の方からお金取っちゃいます。オッケーオッケー。他キャンプの視聴者が文句言いそうなもん。いかやく、今回誰が一番入ってるのかな。はい、オッケーです。行きます。はい、どうぞ。みんな死なないようにな。命大事にで、回復優先してください。出ます。交代幕ね。船内入る。多分全身だかな。前は死んだ。俺も幕。みんなで行って帰ってお昼ご飯食べような。あー、うま。わー、前から行くから間違って打たないでね、俺らのこと。いいね、はい、スパイシー入ります。戦闘のお札回収してます。俺今盗品パクってる。はーい、廊下のお札回収しちゃうね。はーい、 いいね、この辺で盗品あんの。取るだけ取って、これ泳いで逃げる。もう死んだら連打して。これ知ってるかも。オッケー。警察屋上止まってますわ。アカリン、やばい、フラグはまずい。いや、ごめん、死んじゃった。さて、本性を表してきたか。屋上取られたら普通な。アカリン、どっち？隣の部屋、NPC に殺された。警察じゃない。あ、仕事？大空用意にいるわ。ポテトワイル、元気かぜ。6割。ダイヤでかいけど聞くビチェッサ。昼割り頼んだのもあるけど早いな。ナイス。俺逃げちゃうわ、このまま。オッケー、ちょっとヘリ1台引きつけてます。あらす。やはりアカリンは嘘つき。逆転は得意なアカリン。だこちて、見捨てないと。サーマルあるからごとか。ありがとう、ピンチ。おい、理解した過去で勝てるとは限らない。ヘリだけっぽいね、ボートはまだ来てないから。オッケーオッケー、今俺とアカリン泳いでる。アカリン声絞れる？サンキュー。絞った。オッケー。別にそのアカリン自体の声は絞らなくて。今、泳いで逃げてる。よいしょ。いや、もうごめん、もうな、一番得意の客船で NPC に殺されちゃったよ。しゃーない、しゃーない、そんなこともあるよ。かわいいからいいよ。オッケーオッケー。え、これ、ウユ君でも逃げてる？港にいる？これ逃げてます。あ、オッケーオッケー、俺ももう逃げきってたと思う、たぶん、ほぼほぼ。マーメイド研究。うん、マメの元気、俺最強じゃね、これ結局。このスムーズさなら次はもうちょっと人数増やしてもいいかもな。ほとんどの初心者よりダルマが強い。サメとかはいないの？魚人権。ああ、そういうのいないらしいよ。あ、よかった。海洋生物一切いないって。ノマのマーメイド強いな。海洋生物弱すぎてて加減どうすればいいかわからないか。苦手なんだよね。魚釣りしたいけどこんなおらんねんやったら。ああ、海洋恐怖症ってやつ？深い海怖いんだよね。ああ、ごめんな。今めっちゃ深いところじゃん。ちょっと上がるか。
追加できるもっと。いやでもそんないないって聞いたらもう全然怖くない。ああそうなんだ。そう、追われるのが苦手なんだよね、サメとかに。ああなるほどね。サメが苦手っていう。こういうちっちゃい魚は大丈夫なの？もう全然平気。ああ。あれは？ああーくやばかったの？あれラストが怖かったかも。あ、ラストも怖いよね。誰かピックアップしておいてみます。ちょっと、これで警察がいなければいいんだけど。7001そろそろ着きますよ。はい、屋根の上にいます。いたいた、あれいた。ヘリだ。うん、真上にいる。これマント先生だと思う。来て来て来て、来ました。あ、いたいた。よしよしよし、なんて連携力なんだ。よしよしよし、入れた入れた。素晴らしい。素晴らしいな。素晴らしい。ほんとにおゆくんどこいる？すごいです。僕8000のとこいます。8000了解。よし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 、早くない？さっき注文して。ここです。ありがとうございます。すいません。うん、はい、お願いします。撃たれちゃいました。撃たれちゃった。はい、警察ですか？さよならすべてのエヴァンゲリオン。警察いいですか？警察さんたち革命家です。革命家、はい、今番長に助けてもらってます。いや、シンプルに NPC にただ普通に負けただけです、この子は。そういうことか。はい、おっとっと、負けちゃった感じですね。やっぱりです。はい、衣装ですか？客船強盗で、はい、その強盗でもただ敗北したっていう。バンダさん、俺もちょっと弾抜いてください。あ、どれぐらい？2個。2個、あ、いやでもあと1個しかないんで。あ、弾な、弾ないよ。弾はないけど、血は出てる。弾なかったんだ、これ。あ、弾はね、一個もない。マジ先生、1個も弾ないの？弾1個もないの。あ、そうだ。片玉だけだったんだけどな。弾1個もない。1個もない。すごいな、マント先生。なあ、アガリン、すごいよな。一応回復もしますね、じゃあ。あー、でも、今 HP 満タンかな。いらない？でも、使ったから。お願いします。甘えん坊だな。トゥンク。トゥンクせ。トゥンクやめてください、トゥンク。トゥンクっていうあれ考えたらすげえよな。いやー、大成功じゃない？ねえ、ほとんど取れた宝石。ねえ、宝石も取れたし、まだ先生の弾も取れたし。いくらさ。すいません、じゃあ失礼します。はい、お疲れ様。どうもー、またお願いします。どうもーす。あそこに送ってほしいです。どうだっけ、どこだっけあれ。ここお願いします。ここにアカリン取り下ろして。アリケン、アリケンミサイル飛んできて死にかけた。あ、ミサイル。ミサイルって何？勢い強すぎて。あ、それだから、ヘリのミサイルってことか。ヘリで爆発しました。あ、なるほどな。ヘリ特攻。アリケン特攻は、まあ来てなかったら即死だった。ひたすらやっぱ過激だな。うん、戦い方が野蛮なんだよ。何やってんの？怖い怖い怖い、なんか来そうなんだけど。え、来そうなんだけど。来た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 。おい、だるいって。何あ、ベニさんだ。あれ、あなたたち今客船ごとしてましたよね。してません。いや、してませんよ。何しょ、してないよ。何のことっすか。死ねませんよ。怖い怖い。あー、やばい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 。ね、こんな捕まり方やだよ。ね、危ない危ない。ごめんごめん、マジで危なかった。ね、いや、ケンキさんが今車乗ってくれてなかったら多分終わってた。終わってた。危ない、ごめんごめん。いやいやいや、マジ危ない。あー、こんわ。とりあえず完全に消すれば。うん、一旦ね。よし、ナイス。よし、よいしょ。さすがにその捕まり方はきついわ。わらわら、ウーバーで捕まるところだったぜ。セーフ。どこねえの、テーザー銃打ち上がった。致命手配はまだされてないか。ナイスナイス。あれけど安いな。あれ、300万しか払えなかったね。安っ。安いっすね。あ、待って、あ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 
ごめん、ちょっとミスって売れんかった。手持ち持ってなかった。あ、行けないのか、あかりま。監禁所で待てばいい理論。わら。さあ、まあ、また行きましょう。この流れでもう一個大型も行っちゃいたくない？いいよ、このまま大型行きますか。行きますか。行きましょう。リグとか行きます？あ、リグ、リグ行きたい。リグ行きたいです。リグ得意です、本当に。オッケー、はい、ちょっとヘリだけ修理してきます。ありがとうございます。あ、てかそうやったらちょっと俺今のうちに車買ってこようかな。4人乗りの車ないんでちょっと買ってみますわ。オッケー。さてちょっと車何が売ってるか見よっか。よいしょ。高級車ってここか。高級車カーショップ確かこっちだよ。こっちにスーパーカーバック売ってんだよな。あのその4人以上乗れる車あんの？な、まあここにスポーツカーとスーパーカーあんだ。早そう。うん。小回りが利く車がいいな。4人乗りで。オレンジ色の車かっこいい。2人乗りしかなくね。ちなみにクリーターがレースは最速です。スクールバスないのかな？実写系もあるな。確かにスポーツか。あ、4人乗りあんじゃん。これ4人乗りだ。これダサフさん持ってるやつじゃね、多分。これダサフさんが持ってるやつだな。ね、バッファロー。バッファロー負けた。どうしようかな。普通に速い車欲しいけどな。あ、普通にかっこいい車買っちゃおうかな。どれがいいんだろう。そういえばダソクさんストロークでマスターなったらしいね。加速一番高いのかね。加速速いのこ結局これか。こいつがな、前頭の、あ、前、これが前頭のか。前頭のね。まあ確かに前頭の、前頭のみんな持ってるからな。なるほど、前頭のが結局安定。これ臭いな。バングナー、これかっこいいな。バングナーね。バングナー、ティゴン。いやー、加速カスタムで個性出す方針でいく。結局カスタム込みだから詳しい人聞かないとわからん。アザーのとこはやっぱスーパーカーなのか。ちょっと一回試しにスーパーカーの最高峰と言われる前頭のカスタム大事よね。タミヤのブラックモーターに交換できんか。あー早い。カスタムめちゃくちゃある。やっぱこれか。あー、まあ、前頭の曲がるなめっちゃ。ちなみに豚の車のステータスは 100% 正確じゃないから、お尻がダサくて。まあ、前頭のだな。圧倒的に前頭のだな。どう考えても前頭のだな。実写系の方がカスタム優遇されてそうなイメージある。自信だ。安定。前頭のがあれば銀行強盗の配と言われる。最強すぎたか。やはり前頭のか。前頭のか。前頭のっていくら？前頭のっていくら？プラスバロー2500万。1億1000万か。買えるな。はいはい、こっちこっちで買えるやん。おお、お前ヘリから出てきたよな、お前。ディーラーに聞こう。買いましょう。指名手配されてないのこれ、アッカーマンは。相談してみよう。よいしょ。あ、ルナさん両方やる？この中にカーディーラーの方いますか？あれ？そうなんだよ。ただ一緒に。うん？やってますよ、カーディーラーの。メカニックマジいなくね。え、嘘。前頭のっていくらかわかる？前頭のちょっと今調べる。ありがとう。え、レン君1億？はじめましてどうも。1億1000万かな。あ、買えるな。買えますね。お願いします。1、10、100、1000万、10万、100万。この世界でどうですか。ギリ買えないからちょっと待ってね。あ、間違った。ごめん。携帯出そうとしたら、ごめん。
ソーリーソーリーやめてーやべ1ペー引くから俺1パー引いちゃうタイプだから俺そういうの昨日選ばれてたからそうなんだよごめんなさい誰かいますかはいはいどうしましたちょっと僕に申し訳ないです2000万ぐらい入金してくれる方いませんああオッケーです17番です17番ありがとうございます今度返しますすげえめっちゃミュートするの忘れてた超絶ミュートするの忘れてストロー思いっきり吸ってたすまねえ誰かえもう入荷してきていいですかうんお願いしますはいみんなごめんあ忍びは来たかほい行くぜあかんか、乗れへん、わらわら。いたずらできないようになってるか、飼い犬、しのぎゃー。全数の。はぁ、あ。はぁ、あ、そんなとこ行かないといけないんだ。針金虫みたい。さぁ、弁当の。うん。緑?緑で、あ、オッケーオッケー。オッケーオッケー。今入荷したんで。オッケー、買う。元気のキットの。アンビリカブルケーブルでさ、なくね？あとはストック、変えた、お変えた、変えた、祝福してくれてんじゃん。そうなんですよ。ありがとうございます。可愛いそれ。何それ。可愛いなそれお前。ありがとうな。これはカスタマーしていきますかそれとも一旦これだけでうんもうそんな金はない。あ、1000万ある。1000万でどうにかしてくれるあ、ちょっと、どれぐらいが詰めるか見るか。そうだなぁ。1000万だったら、エンジンをとりあえず3にして300万と、ターボ積んで180万と、あとブレーキも3で、780万くらいで、一応もうちょっと使いやすくはできるかもしれない。じゃあほな、それでお願いします。オッケーです。じゃあ下まで行きますか。はい。全然下回っていいですね。はい。おー、すげえ。色も変えたいな。確かにタイヤも。タイヤも変えれる？タイヤ20万で変えれるんだ。あ、オッケーオッケー。タイヤも変えてほしいな。はい。色何色がいいかな。確かに。色、しのみやスペシャルで変えてよ。しのみやスペシャル。うん、もうどんな色になってもいいよ、もう。オッケーです。うん、回せるわ。いじっちゃいます。うん。え、これちなみに最高のエンジン積もうと思ったらいくらぐらいするの？一応一番高いので4750万なんですけど。あ、一気に跳ね上がるんだな。そう、積めるかどうかの問題と。うん。そこら辺はね、月島さんの方が詳しいんですけど、車体の前後のバランスがあって、うん、エンジン積むとやっぱちょっと重くなっちゃうんで、うん、後ろに重心が行ったりすると、こう、回りやすくなっちゃうとか、前後のバランスが結構いい方が、安定感は出ますね。あ、そうなんだ。おもろ。そうなんですよ、ね。結構おもろいんだ、この、車いじんの。おもろいんですよ。へぇ。シノミヤ詳しいな。結構ちゃんと細かい設定あるんだな。こまいな。グランツーリスモみたいやな。もう。もうお任せで。うん。やってほしいわ。もうどんなになっても絶対文句がないから。うん。なるほど。うん。一番いいなと思うやつにして。わらわら。ふり。やっぱ黒がかっこいい。あえて見ないでおくか。あえて見ないでおこう。ハードル高い。わら。いたしゃにするにはまた別なのかな。いたしゃとかどうやるんだろう。かっこいいかダサいかかけよう。いや、多分ガチでやってんじゃない。うん。ただね、マジでかっこいいやつにしようとしてる感はある。篠宮のステッカーつけてもらうか。篠宮のステッカーつけてもらうの確かにありだ。なんで一人で裸でうろついてんだよ。うるさいなぁ。これがだって、そういうふうに決まってんだから仕方ないでしょ。大型ミッションするとき服装合わせるって。元気の車、どれ元気の車これ今、篠宮が、あ、それじゃないですね。あの、今、篠宮がやってくれてるやつ、俺カラー任せてるから見てないんだよね。今まだ。後ろにやっぱ、でもどう、アリケンちょっと感想言った今どういう状況か。ん
カラーリング、うん、カラーリングの状況ちょい見てないからさ、見てないんだよ、あえて見てないんだよ俺さっきから。あ、まあでもね、かっこいい、あ、ほんとかっこよくしてくれてんだ、うん、これで迎えに来られたら全然落ちちゃうね俺は。あ、マジでいいね。そうなんだ、ケーキさんだろ俺は。いや全然なんか攻めてくれてもいいからね、ステッカーとか。攻めてくれてもいい。あ、全然よ、もう好きに。じゃあ俺の顔写真貼り付けよう。アリケンの顔写真貼ろうか、じゃあ申請しろよ、申請。顔写真申請してくれたら貼るけど。申請とかそう、じゃあ暫定は篠宮の顔写真貼っとくか、一旦貼っとくか。篠宮のこれマジ可愛い、誰が描いたのこれ。よいちゃんでしょ、多分それ。これよいちゃん、あ、多分よいちゃんじゃない、いや、よいちゃんって言ってるよ。すごっ、かわいいね、目がいいね、目が。なんか指がめっちゃよいちゃんっぽい感じがする。あ、もうそんな画角っていうかあれでわかるんだ。お前どんだけ絵師の友達いると思ってんだよ、ちゃんと見るよ絵は。あー、コメント欄で教えてもらっただけだけどな。タバコ吸うんだ篠宮って。そうなんだよね、タバコ吸うから。人生で俺吸ったことないよタバコ。あー確かに。ゲームにもありません。試してみたこともないの。いや、あるけど、コーラがまずくなったから絶対吸わねえって心に誓ったんだよね。ね、わかるわかる。そういう感じで、なんかちょっと一回吸ってみたらって言われて、なんか生温かいさ、空気が口の中に入ってきて気持ち悪かったんだよな。ね、何がうまいんって思ったわ、普通に。ね、お、いいね、いいね、いい感じ。お、これマジで、これさ、俺ゲーム外でさ、外からさ、パトカーの音聞こえるとさ、なんかゲーム内かと思って見ちゃうんだよね。お前やばいね。なんか鳥さんがそう言ってたわ、なんかゲームに入り込んじゃうやつがその現象発生するみたいな。え、そう、ギャングとかが警察のパトカーでビビっちゃうみたいな、外の。そう、今めっちゃパトカーの音外から聞こえる。めっちゃ今俺こっちかと思ったわ、やばけど。俺も大学生の時さ、マインクラフトやりすぎて、遠くの山が全部ポリゴンに見えたんだよな、箱に。マジでやばかった。やばい。あれね、本当にやばかったんだよね。あ、やばいと思ってこれ。でも俺、小学校とか中学校の友達、俺が中学校の時とかめっちゃゆっくりが流行ってたんだよ、うん、ゆっくりしてってねみたいな、うん、あれ見すぎて喋り方があれになってる。すげえ、どういうこと。え、だからもうなんかもうこんにちはみたいな、なんかもうすごいAI っぽく喋るみたいなこうやつがいて、もう撮れなくなったとか言ってて、俺ドン引きした記憶あるんだよ。それやばいね。それやばいかもな。いや、ちょっとここ色出せすぎかな。めっちゃこだわってくれてんじゃん、嬉しいな。もうそれもらったやつ絶対色変えねえよ俺、これから終わるまで、24日まで。上がった。うん、いいな、俺も自分の車乗りて。あれ、だって車必要なんかさ、警察官でさ、いらないんだよ、物欲消えるよなマジで。え、マジで俺だから今食料集めてんだよ。それしか。いや、お前のおすすめの食料くれよ、ちょっとなんかこれ、これおすすめの食料。いや、やっぱね、ピザ、ゆえ、ピザが最強。結局か、結局か。ちょっとじゃあ、いろいろ俺がじゃあ、俺が集めたシリーズ、ちょっとじゃあ、2個ずつあげる。ありがとう。ミルク。これしか持ってない。そう、このピザが最強だよ。ピザマジ最強、6等分になるから。ナポリタンピザね。そう、でもクソだけ。いいよな、ピザだけんだよな。ピザ高いよね。お前、やることなくて食べ物集めてるってやばいな。飯集めてる。マジでやべえよ。なんならもう自分で肉焼いてバーベキューでいろいろ集めてるからね、今。はい、どうもねー。はい、どうもねー。はい、お疲れ様。はい、行ってらっしゃい、頑張って。なんか警察側って、その、物を集めるっていうのがないんだよな。車とか必要ないし、不便なだけだから。ちょっと悩ましいなぁ。お、こだわってるね。こういうのいじんの好きなんだな。意外と。え、再活用した。あったあったあった。おケーキ。おい、お前なんかもう、あ、とりあえずアリボのステッカー全部入れただけだろこれ。よくわかったね。お前と関わりない人だっばっかじゃねえかこれ。だからいいかなって言ったのに、ヨイちゃんがいいよって言ってたから全部つけてもらったわ。あ、そうかそうか。
お前しかもこれパッサンひ、パッサンひどいなこれお前ぐちゃぐちゃになってる。俺草に隠れるためにこの色にしたんだけどさ、うん、上の白マント先生でも全部台無しなしお前の先生撮ってもらえよこれ。あの終わったら修理お願いしてもいいですか。はい。でケーキの車どれ。今いじってもらったやつ。はこんなん持ってんの。いやさっき買ったんだよ。で今篠宮がねカラーリングしてくれててさ、俺今見ないようにしてんだよ、どういう風に完成になるのか。あ楽しみだから。そうなんかね黒でね穴がね金ピカみたいなでちょっと赤色が入ってる。言うなよ赤色、穴が赤色みたいな。言うなよ。めっちゃ言う。めっちゃかっこいいぜ、うん、めっちゃ言うじゃん、うん、言うなよ。楽しみにしとけ。めっちゃかっけえぞ。めっちゃネタバレ食らって今楽しみが半減したよめっちゃかっけえぞ。やめっちゃかっこいいか。ありがとうな。パラゴンね、カスタムスワイトなぁ。パラゴンありだけど。パラゴンってあれか、電気自動車か。あ、パラゴン、あれ電気自動車なのかな。え、なんかあの加速最強のやつじゃないの。あれ違うっけ。安めでカスタムしたらめっちゃ強くなるみたいな。クラブか。確かにクラブのこと忘れてた。クラブありだな。高木、何篠宮の合図中打ったけど一個も返されなかった。マジで。うん、篠宮の話に合図中って話寄ろうとしたら一個も話返してくれなかった。いやあのねこの世界そう、この世界そういうの多いぞ。そうなんだ。俺もねそんなことないよ。何高木、あの京ちゃんと、うん、あとあの西園ちぐさって人に2回ぐらい無視されたわ、うん、ああマジか。京ちゃんに無視されたのお前よっぽどだな。京ちゃんって一番無視しないって有名だぞ。マジで。うん、なんかちょっとね、あの気まずい。喋りかけていいんかなってなっちゃってる。なんかお前篠宮になんか話しかけてみろよ高木。どうしよう。何なんかお前女の子と話すのとかあんま慣れてないだろ。なんかちょっとなんか、うん、なんか言うなよそれ。言うなよ。ごめんごめん。なんかちょっと練習してみろここで。あれですか。あれですか。あ、もう行く。あ、ありがとう。いや全然あの好きなポケモンとかのいろいろ。終わってるな、お前。好きなポケモン無視されてんじゃん、お前。興味なさすぎて質問無視されてんじゃねえか、お前。俺ももうちょっとで終わります。いや、ポケモンはよくねえよ、お前。なんかもうちょっと他の、もうちょっとあと声ちっちゃい、もっと大きい声で言う、もっと大きい声ではないとボソボソって話もで、ちゃんと最初に名前言わないと。あ、すいません、篠宮さん、好きなポケモンなんすか。好きなポケモン。いやー、サインの黄色の感じだな、やっぱダメだ、高木。高木ダメだ、ポケモンはダメだ。ポケモンデッキダメだって。もうちょっと女の子が好きそうなものできよ。女性ちょっと女の子がもうちょっと好きそうなもの。なんかあるだろ、お前。なんか。ほら。女の子が好きなもんだよ。うん。なんかほら、お前学校で女の子何やってんだ、いつも。な。うーん。てねえな、最近。うん、ね、マジ関わってきたことないからわかんねえよ。そうだよな。好きな、なんだ、好きな、ね、好きな、好きな服のメーカー着る、服のメーカー。あ、すいません、篠宮さん。はい。服のメーカーってなんすか。いやー、やっぱちょっと色は黄色明るすぎるな。好きなメーカーもダメなんだ。メーカーもメーカーって言い方が良くなかったから、ブランドって言われてるじゃない。おい、お前、メーカーってダメなのかもしれない。俺は、ブランドか。なあ、メーカーってなんだ。メーカーってなんだよな。うん。うん、てか、なんなら、メーカーって言い方だと、おな、ブランドが2つ被る可能性もあるからな。これ、服のブランド、ナイキとアンダーアーマーしか知らない。返されても分かんない。違うんだよね。返された後にお前そこ知らないなりにどうにかすんだよ。だからとりあえずブランド聞いてパッと言われて、それに対してお前なんかコメントしたいんだよ、いい感じに。なるほどね。うん、そこで練習してこい。分かんないものでも聞いていく。よし、決まった。元気さん、はい、これで。うわ、すげえかっけえ。めっちゃかっこいいやん。モンハンやるなら武器何。めちゃくちゃかっこいいやん。体験とかモンハンやってるんですか、高木さん。もしかしてモンハン。あ、モンハン刺さった、モンハン刺さった。サンブレイクちょっとやりました。なんでモンハンいけんだよ。何や、モンハンめっちゃやってるんですか。モンハン刺さったぞ、モンハンデッキ。これだったんだ。モンハンめっちゃやってるんですけど、どれぐらいやってたんですか、モンハン。サンブレイクの頭ちょっとかじったぐらいです。頭か、そっか。元気さんじゃこれ。ダメだ、高木。にわかは帰れちゃうな。これ篠宮のステッカーは？あ、篠宮のステッカー貼るか。うん。待ってよ、待ってよ。
ああ、高木お前せっかくお前サンブレイクでお前なあ、アイスブレイクできたと思ったのにお前。うまいこと言ってんな。なあ。俺行けたとも引っかかったのにちょっとだけ。なあ。結局にわかがバレて終わるんだな。さあ、女の子のお宅ににわかで行くとマジで嫌われるから気をつけろ。ふざけんな。言わせないでくれ。俺はキンキみたいな男と喋れればビスいいんだよ。女性はもう少し成長してる。なんか今あいつ亀切らしい。すごいよね、ステッカーか。どのぐらいのサイズ感がいいかな。もうさ、クソデカでしょ。クソデカね。うん、もうクソデカだよ、それはもう。まあ、これは結構貼るのむずいね。貼る場所ないね、意外と。なんか、多分ね、バグで無線入った方がいいんだった。全然、そう、気にしなくて大丈夫。本当？本当に大丈夫。ふーってなっただけだから。あいつ、車修理もしてもらえず、あそこでずっと一人でボーっとして。それは申し訳ない。マジで、申し訳ない。そうだった。いつでも。めっちゃかっこいいね、これ。かっこよく、ちょっと、かっこいいね。うん、ほんとにかっこいい。すごいね、これ。しのみ。うわー、でもしのみはこだわったところがなぁ。この辺か。あー、いいやん。よし。ありがとう。しのみは印。ありがとう。うん。300の780とタイヤで800と1,2,3,4,5,6,7,8,9 箇所で980万円。はい、 OK です。はい、ありがとう。ありがとうございます。こちら買ってくれて助かりました。はい、またぜひ移動でも変えたいとかあったら全然言ってくれて。いや、もう俺はもう総外これでいきます。連絡先交換しときますか。はーい、まあ俺は一方的に知ってるだけだもんな、確かに。そうなんですよね。どうか。はい、ありがとうございます。はーい、はーい、またオッケー。よっしゃ、これで犯罪を犯したら篠宮が犯したらバレる、勘違いするぞ警察。これいけるぞ、これ。よし、なあ、これで犯罪したら絶対篠宮がやったと思うじゃん、みんな。完璧だろ。え、かっこよく、ミニ四駆かよ。はいはい。ミニ四駆みたいぞ、この車。プシューッ。すごいな。ビークスパイだよ、これ完全に。レッツ&ゴーや、これ。クソかっこいい。クソ速いし。よく曲がる、ブレーキ。よく曲がる、よく。ん？忍びは消えたぞ。あれ？ああ、出てきた。消えたのか。うえー、え、めっちゃかっこいい。いいでしょ、買ってきた。それそう、いや、篠宮にやってもらったから篠宮重視つけてさ、これで犯罪したら全部篠宮のせいだと思われるべ。ああ。ブリーフ団から篠宮団にこれなるかもしれない。そうこれカーチェスしたら篠宮締めたやだろ、普通に。完璧すぎる。俺もそれやってもらおう。ああ、ブリーフ団全員篠宮にやってもらおう。いいね、うちのお得意メカニックバンされたからな、篠宮に変えよう、これから。